桜は咲いてません。着きました。ひなたくん、ひなたくん、ゾウさん見る、ゾウさん見る人、キリンさん見る人、ゾウさん見る人、ゾウさん見る人、はーい、できまーす。本日のイベントがあ、ジャイアントパンダ。案内所の隣にベビーカーが貸し出し所。かわいいね。パンダグッズ。いい子いい子。あ、いい子いい子。あ、かわいいかわいい。あ、いい子いい子。本物アイリス。本物アイリス。本物アイリス。ゾウさんがねんねしてます。すごい、初めて見た。ゾウさんが、ひなたん、ゾウさんがねんねしてるよ。ゾウさんねんね、あそこ。ねんねしてる。ゾウさんがねんねしてるよ。目出してる。何かいいな。すごいね、角度が違うとまたね、うんちがでっかいね。かわいいね。てか何寝るの、ああやってかわいいね。なんかポンちゃんみたい。ねえちゃん、ジョーさんだよ。ジョーさんどこ？さあさあさあ、分かってる分かってる。ジョーさんだ。なんか親子なのかな。あ、来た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 。あー、かわいい。おいでおいで。クマさんがなんか寝て、みんな寝てるね。寝てる時間なんだ。おー、クマちゃんいたね。見れそう。クマさん。来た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 。クマさん。クマさん。おー、来た。おお、すごいね。大きい。ひなちゃん、何？正面、さっきのだよね。ひなちゃん、あれ。すごい。新しいいるよ、ひなちゃん。寝てる。あー、来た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 。来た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 。おー、すごい。わー、すごい。ひなちゃん見て見て。おー。わー。すごい。迫力がすごいね。じゃあバイバイ、トラさんで、トラさん。ひなちゃん。すごいね、ひなちゃん。ひなちゃん。
ひなちゃんバイバイした？バイバイした？バイバイした？かわいいね。ひなちゃん、あ、行こう。あ、なんか行こう。なんかみんな寝てるね。昼ご飯食べます。ひなたくん、ゼリーもついて、ほら、ウインナーと。パンダさんでパンダさん。ひなちゃん。おいしいパンダさん見てるよ。かわいい。かわいい。あ、モルちゃん。ちょっと光って見えづらいね。かわいいね。お目目が大きい。食べてるね。すごいすごい。おー、背が高いね。お、キリンさんがいますよ。キリンさんどこ？キリンさん。